名盤ラジオ、前回からの続き。名盤ラジオ、ユージーンのザ・ドール特集やっております。タクヤです。今回もよろしくお願いします。こんにちは、こんばんは、エヌゾーです。おはよう、おやすみ、ヒデキです。よろしくお願いします。ユージーン、ザ・ドール特集、今回が4回目ですけど。はい。アルバム、話してますが、次が9曲目、はい、イミテーション U。おい。これは結構マニアックな感じの曲でいいですね、うん、これは、うん。個人的にはすごい好きな曲ですね。うんうん、好きそうだなっていう。これ好きそうですよね。うん、まあ。いや、多分これ好きなんだろうなって。想像してましたけど、みんな好きでしょみたいな。あれ好き好き。多分好きですよね。うん、いいですよね。これね、本当に。いや、こういう曲が盛り上がるのがね、名盤ラジオ。うん、そうですよね。こういう曲を好きになってくれるやつが俺は好きだよっていうのが、で J のあれじゃないですか。あ、そうですね。ちゃんとそういうの入れてきてくれてるんですね。だから、うん、あれだってなんかちょっとトゥールっぽさすらありますからね。なんかなんとなくそこはかとなく、これリフがいいよね。でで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 本当ね、邪悪なね。邪悪な。あの時代の、邪悪なロックのリフですよね。うん。ダンサダン、チャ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 ダンサダン。マンソンとかプールとかね、そういう、そういう系統のコーンとか。そうっすね。ですもんね。いいっすよね。そのなんかリフのやつがな、一回目の A メロが終わった後にまたイントロっぽいのに戻るときに、なんかギターが、上のギターが被さってるのがまたすげえかっこいいんだよな。その、歌入ってもう一回戻るときに。うん。あーな、あれ、わかったわかった。じゃーら、じゃーら、じゃーら。そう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 。被さってて。ああ、わかるな。めちゃくちゃそれわかった。かっけーって。あれいいよね。いい。それいい。ああいうの、被さり方とかもない、ね。憎い、憎いんだよ、あれがだから。あれいい、めちゃくちゃいいな。わかった。なんだろうな。いい具合に被せてるよね。うん。でるるるるるる、そうそうそう。いやー、そこは確かにすごい好きだな。しかもそれその後ね、出てこないんだよね。そこだけで多分やってんだよね。あ、ま、憎いんだよね。それをね、別に乱用してない。あ、乱用しないところが憎いわ。本当に。一回しか入れないって。そこがいいっすよね。美味しいっすよね。美味しいっすよね。うん。いや、この曲かっこいいな。これは、どっちが作ってんだ？これは J なんだ。これは J でしょう。いや、もうそうですね。確かに。いやー。ねえ。フランツが作ったらなんかもっとふわっとするんですよ。なんかよくわかんねえな、みたいな。いや、でもやっぱ J なんだって感じですね。これはでもすごく、その、なんていうんですかね、グランジとかのダークな曲みたいな雰囲気がありつつ、ありつつなんですけど、コーンとか、あとレイジアゲンスザマシーンみたいな、そういうなんか怒りをもっと内包してる感じの。そうですね。そういう曲ですよね。うん。うん、ちょっとこの曲、ボイっぽくないですか？結構。ボイボーイ？いやー、あのねー、これ、その話はすげえ内輪になるからあれだなと思ったんだけど、
それね、まあ、ここはカットでもいいのかもしれないですけど、わかりますよね。それ俺も思ったもん、それ。あの、感想のさ、ドゥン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 。いやー、まさに。そうだね、あれ、超ボイっぽいなと思う。めっちゃボイっすよね。この曲、ボイっぽいよね。この曲、ボイっぽいんすよ。俺、超わかる。これはもう。うわ、ボイみてえだなと思って。これ一応ね、聞いてる方に補足、そのボーイって今出てるのは、僕らがやってたバンドですね。そうですね。多分なんかね、その、ヘビーロックニューメタルとグランジオルタナティブの狭間みたいなところが、そこなんだと思うんだよな。そこですね、確かに。うん、なるほど。もうそこの、そこですね。うん。狭間なんですよ。うん。なんか、そんな感じがします。この狭間感がぽいっていう。そう、ぽいっぽいっていう。グランジオルタナにしちゃヘビーすぎるし。ああ、はいはいはい。そうそうそう。ヘビーロックニューメタルにしては、なんかもうちょっとメランコリックだし、みたいな。縦乗り感が少ないし、みたいなところで、はいはいはい、そこなんだよっていう。なるほど、なるほど。ピンポイントでそこなんですよ。それは、受けんな。俺はめちゃめちゃわかるけど、誰もわからん。感じは誰もわかんない。他の方、そう、聞いてる人は聞いてる時はわからない。全然わかんないと思うんですけど。まあ、そういう、狭間っぽいっていうことで、そうですね。感じてもらえればっていう。とこかな。この曲自体はでも本当その狭間の感じっすよね、ちょうど。そういう感じだよね、これね。ですね。うん。うん、ですね。いやそっか。だから僕ら好きなんですね、この曲。多分。そうそうそう。そう、しっくりきちゃうんじゃない？しっくり。俺が嫌いなはずはないんですよ、これが。馴染む。馴染む、馴染むぞ馴染むぞ実に馴染む。実、馴染むぞジョースターの体はそういう感じで、ほんとそういう感じだよね。じゃあ。ほんとね。そういう感じですわ。そうですよ。あ、じゃあ次行くと。はい。はい。10曲目がグッバイ。ああ、これもいいんだよね。これもいいよね。これもね、しみるとき、しみるんですよ、めちゃくちゃ。耳ますね。耳ますよね。はい、これはいいよ。この、なんだろう、余計なことしすぎてない感じが、すごい。いやこれは J でしょう、絶対。J ですね。いやー、やっぱりな、やっぱりそうですね。この間の感じ、間がいいっすよね、すごい。間を大切にした感じっていうか。うん。俺もずっとこの同じコードで、うん、2コードでずっと行くっていう、うん。結構なんかこういうのも J が好むというか、ループオンブルーとかもそうですもんね。はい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 。うん、すごいミニマルな展開しかしないんだけど、うん、そこですなんかすごい、ロックを感じさせるっていうのは、割となんか J の得意なあれですよね。アクロス・ザ・ナイトも言ってみればそんな感じですもんね。いやー、この曲いいっすよ。それはでも本当、そこにユージーンのこのボーカルの表現力というか表情が、あ、やっぱいいっすよね。確かに、表現力すごいっすね。すごい。最初のああいう始まりのところと、最後すごく盛り上がるところのね。
いやー、確かになんか表現の幅がすごい広いっすね、友人って。だから、コード的にはずっと同じで繰り返していても、歌のところの表情がどんどん変わっていくから、いいよな、これ。この曲はめちゃくちゃしみうる。ん、こすのめ、ごいいいです。うん、メランコリックな感じがいいですよね。メランコリックなの好きなんですよね。ダウナーな感じなのもうまいもんね。ダでウすナーなね。曲作るのもうまいし。うまいっすね。これはいいですね。いいっすね。じゃあ次。まあ実質最後ですね、アルバムの。11曲目。Beautiful Days。この曲は、後にこのサードシング曲、ルとしてシングルカットされてますね。あ、そっか、なるほど、シングルおで出てるんですね。ー。この曲もすごい人気がありそうですよね、かなり。これは、ちなみに僕がめちゃくちゃ好きですね、この曲は。いやー、いいよね、ここれのも。曲は、最高級に好きですね。おー。さっきのハイヤーもめちゃくちゃ好きですけど、ハイヤーより好きかなぐらいの。マジおで？ー。はい。いそんなに行く？や、もう好きです、これは。サムデイより好き？いやー、サムデイより好きかもしれないですね。まあ、サムデイも好あ、きですけど、も本当ちろん。に。ええー、サすムごデイい。もハイヤーもめっちゃ特別に好きですけど、このビューティフルデイズも本当に大好きですね。まあ、ちょっとそれぞれ毛色が違うんで、なんともあれですけどね。いやー、確かにいいなー、この曲も。この曲は気持ちいいっすね、とにかく。聴いてて本当になんか気持ちいいっていうか、体が自然に動くっていうか。でも J もすごい気に入ってるみたいで、まあ当時のインタビューですけど、発売当時の。J が、俺に作曲家人生なるものがあるとすれば、自分の中で1、2を争う曲になったっていう、風に言ってるぐらいですね。そんなにでかい、そんなにでかい曲なんだ。すごいっすよね。だから、ウィッシュとかロージアとか、そういうのと比べても、1、2を争うっていうニュアンスだと思うんで、まあもちろんね、出た直後なんで、だいぶ気持ち的に入ってまあ、る部分高はあぶっるとてはる思いま状す態けどではありね。ますね。入ってる。でも、とはいえね、とはいえ、他の曲でそう言ってるわけじゃないんで、この曲でそう言ってるっていうのはね、やっぱすごい特別ではあったんだろうなっていうのは思いますけど。いや、いいよね、この曲、めちゃくちゃ。これはなんかな、すごい雰囲気がいいんだよな。雰囲気がいいっていうのはすっごいよくわかあるのイントロっていうかずっと鳴ってるあのギターも含めて。ハッピーな感じですね。こういう雰囲気の曲好きなんだよな。それでいて結構さ、ちゃんとサビとか中盤のところの盛り上がりもなかなかさ、かっこいい感じに盛り上がってくところもいいな。いいよね。これは、あとやっぱ詞もすごい好きで。ほうほうほう。いや、この詞は、めちゃくちゃたまらんすよ。もうなんか10代、まあ20歳前後とかで、これ聞いたらもう胸にぐさっとくる歌詞じゃないですか。これでいいの？これでいいの？って。確かこれには、な。当時の18歳ぐらいの自分にめちゃくちゃ刺さりましたよ。歌詞はこれは J が書いてるんですこれは J だね。かね。ああ、なるほど。これも昔いいっすよね。いい、めちゃくちゃいいっすね。このなんか日常に決して満足してないけど、それでいてこれでいいのって自問して、
うん、寂しさを感じている、っていうところから最後は君の素敵な日々にだから愛し合うのよっていう、うん、このねいいんですよこのまあその前のところにもあるけど、うん、きっと私たちはお互いかけがえのないエンティティって、うんうんうん、これはその私たちってのは多分もう一人の自分っていうか精神的な部分と肉体的みたいな、そういうなんか自分のもう一つの話なのかなっていう、なんかそういう感じだと思うんですよね。それを、このなんか、いろいろ不満に思ってたりするけど、それを愛して、それでも素敵な日々じゃないっていう。そういうことを歌ってんのかなっていう。それがね、めちゃくちゃ勇気づけられるんですよね。うん。なんかグッときますよね。グッとくるし、それをこの曲調っていうのがね。はいはいはい。だなぁ。天才かなって。これこそロックって感じがなんかしますよね。ロック。わかるわかる。ロックで表現しうる。エモーションというか、まさにこれなんだよみたいな感じはなんかするかな。確かに。なんか中盤から後半にかけての盛り上がりのところもすごくいいな。時にはそう。ああ、めっちゃいいよね、そこ。この辺が結構。君はそう素直にな時は涙しちゃいいつの日までも、うん、そうそういいよねあそこめっちゃいいよね。でその後のなんかいいとみたいなの、うん、あそこでジャージャージャーンっていう、はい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 、この辺もめちゃくちゃもういいね。盛り上がりが。うん、めっちゃいいよ、あの辺。で、またなんか、そう、うん、でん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 ってまたも戻ってね、その辺も、すごい、うん。またルールーっていうのが帰ってくるんだよね、その後に。ルールーって。あのギターもいい味を出してますよね。いい。ずーっと鳴ってるもんね、あれ。鳴ってるなー、鳴ってる、鳴ってる。いやー、この曲はなんかちょっと特別なものを感じるんだよな、個人的には。この終盤というかもうラストにね、これを出てきて。まあ、ラスト曲、じゃあラスト曲ですもんね、これね。ですね。うん。エンディングテーマっぽいですよね。いやー、これは好きだな。この曲もあの、シングルカットされた時に英語バージョンが、あの、入ってますけど。おぉ。これは日本語の方が好きかな。ここは、J と意見が一致したっていうことだね。アルバムに入ってる。アルバムに入れる。やはり。なるほど。ようやく。ようやくここで。割とすれ違ってきたけど。すれ違ってきたけど。そっちかーっつってなったけど。まあ、これは先にこっち聞いてるっていうのはあるけどね。ああ。やっぱこれは歌詞が日本語の方がすんなり入ってくる。まあ、それは大きいよね、やっぱ。うん。そんなね、ロック的に歌ってるわけでもないから。うん。やっぱ Hey Jacks はロック的に歌ってるから、なんか英語の方が。うん、いいかなっていう、まあそういう感じかな。うん。そこはあるよね。うん。いやー、これでね、ほんと終わるのがピースフルで。うん。いいわ。いやー、なかなかほんと、完成度高いアルバムっすよね。はい、高い。すごい。バラエティー、まあ、豊かですよね。うん。うんうん、
すごいロックというフィールドの中でバラエティーが豊かって感じがしますね。うん。そうですね。うん。うん。かなりバラエティー豊かな。うん。このビューティフルデイズも本当に、まあ、曲調的にはかなりポップに近い感じのミディアムですけど、うん、すごく強いなんか意志というか、あ、まあそれがロック的なのかもしれないけど、めちゃくちゃそういうのは感じますよね。なるほど、確かに、うん。強い意志っていうのはある。強固なものを感じるんだよな。なんかうまく言えないけど、そこは。なんか単なるポップスの曲ではないっていう感じ。これがなんかすごいっていうか、J すごいって感じなんだけどな。強さみたいなのありますよね。強さはあるよね。いや、いい曲ですよ、これは。本当。アルバム的には、この後に隠しトラックがあって、はいはい、それが、まあ、ハングルですけど、クイチャンハですかね。はいはいはい。ボーナストラック的な。ボーナストラック、隠しトラック。ボーナスってか隠しか、そうだね。これはかなりのほほんとしてる、ね。のほほん的な感じですね。のほほんですね。それまでの緊張感が。まあ、リラックスした感じですよね。まあこれも友人のキャラクターだよっていうところですね。そういう最後、遊び心というか。まあそういうのは結構ヒデに通じる部分かもしれないけど。ああ、なるほどね。最後、3、2、1、10、3、2、1、10、入れるみたいなね。ということでね、このボーナストラック、シークレットトラック含めて12曲話してきましたけど。はい。ザ・ドール。うん。いやー、改めて、どうですか、ね、これは。いやー、これはやっぱり、隠れた名盤なんじゃないですかね。世の中的な、これでいくと、本当に、聞かないのもったいないんじゃないかなっていう感じですよね。結構、まあ、この名盤ラジオのツイッターとかでも、次はユージーンのザ・ドールですって、次回のね、やつをツイートした時にも、やっぱ反応してくれる人結構多かったし、知ってる人はね、お、ユージーン。おーってそうっすね。確かに。なるっていう。そういう、知ってる人はね、やっぱすごいかっこいいアルバムだなっていう認識はあるんでしょうけど、いやー、本当に、そうですね。なかなか、こう、いろんな気持ちにさせてくれるアルバムですよね。アメリカの若者の気持ちにもドラマがさせてくれました。そうですね。曜日がね。そういうところも垣間見えましたし。うん、いや、だから、そういう世界観で、ね、結構やっぱ好きなんですよ。そういう、あのね、曲たちも、非常に、重要な存在だと思うんですよね。日常的なものを。日常的なものを。ウィークリー三兄弟みたいな曲たちがもう、ね。ウィークリー三兄弟ね。ハッピーハッピードールと、アナザーと、フライアウェイ、ね。フライアウェイ。もうね、ウィークリー三兄弟。ウィークリー三兄弟。フランツのウィークリー三兄弟。三兄弟。全部フランツ曲っていうね。最初が一番ハッピーなんでしょう、もう金曜の、ね。フライデーナイトだそうそうそうみたいな。ね、でもその後ね、もう週明けですよ。ああ。また日常が始まる。
で、水曜ぐらいでだんだんね、まあちょっと、だんだんこう、慣れてきて、馴染んで。うん、そうね。いまいちこう、なんか、フックがねえなっていう、ふわっとした、ふわっとした、ふわっとした感が、それをうまく表してると。そうなんですね、まさに。なるほど、なるほど。うん、いや、ほんと、結構、世界観に入り、なんか、はまり込めるアルバムだなと思いますね。そうね。なんかちょっとやっぱキュンとするとこはあるんですよね。激しくてかっこいい良さもあるし、うん、なんかグッとくる、そういうところもな、やっぱ。やっぱ曲並べてみて、いいよね、うん、バランスっていうか、流れが。バランスほんとめちゃくちゃいいですよね。いや、今言ったその、ウィークリー、うん、なんだっけ。ウィークリー三兄弟。ウィークリー三兄弟も、いい位置にちゃんとあるしね、その間に入ってるのも、あれだし、まあ一曲目から、アップルフォーイヤーソーツあって、ヘイジャークス。まあこの二曲はね、もう畳みかけて、行くし、で、三曲目がハッピーハッピードールで、ここでまあちょっと違う面出して。そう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 。で、4曲目、ウィッチで。これはまあ、ヘイジャックスのカップリングだけど、全然違う、なんか、ちょっとダークな面とか出しちゃったりしてね。ね、ハッピーハッピードールでパーティーやった後、次の日ね、二日酔いみたいな感じの。暗黒の。暗黒の感じを出して。二日酔い感がね。二日酔い感が。てれれれれれれれ。玉がガンガンするっていう。いやだな。てれれれれれって。で、5曲目、アナザーで、週が明けた感じですか。ですね。このね、月曜日感が。また空気が変わってね、いいよね。その次がサムデーだもんね。ここで結構聴かせる曲を。まあ、サムデーはもう山場でしょう、間違いなく。山場ですね、このアルバムの本当に。山場ですね。真ん中にあってね。J のバラードですよ、本当に。名曲。まさにそうっすね。この時代の、この時期のすごい、名が乗ってたっていうところの勢いと、まあ、若干ふわっとしたそのね、ウィークリーな、フランツの曲とのバランスがなんか、フランツの日常が本当にそうですね、そこでなんかこう、すごいバランスが取れている感じですね。めちゃくちゃ J はピリッとした曲を書いててっていう。まあそのサムでやって次がまたフランツのフライアウェイと。まあここやっぱ間にはこういうのはあった方がいいのかなっていう。そうですね。ちょっとやっぱサムデーからと急にはね、やっぱり気分も切り替えられないし。まあ、サムデーを挟んでるってことだよね。アナザーとフライアウェイで。そうそうなんですよね。まあ、そこで、こう、際立つわけですよね。それはやっぱいいと思う。で、その後来てるのが、ハイヤー。イングリッシュバージョン。ね。あえてのイングリッシュバージョン。個人的には日本語バージョンの方が好きではあるが。まあまあ、英語もいいですね。普通に曲がかっこいいからね、これは。その次が、こっから結構変わるんだよね。次、イミテーションユー。いや、この曲もいいよな、イミテーションユー。いいっすよね。なんか、こういうのが、その、ユージーンが好きなんじゃないかな、っていう。感じしますけどね。はいはい。ユージーンのルーツ的な。マリリン・マンソンとかコーンとかね、なんかそういうのが好きらしいですから。そしたらなんかこれはすごいジャストフィットな感じしますもんね。そうですね。ですよね。でしょうね。
そういうのを好きな友人に J が書いたっていう感じですよね。J もまあそこは別に、そうそうそう、好きだから、そう、ほうほうっつって。俺も好きだし、お前も好きだろ、うん、っていうところの曲っすよね。うん。それがだからうまいこと、うん、アウトプットされてる感じですよね。うん、で、次がグッバイやって。ここはもうね、なんか、うん。かなりこう、落としてね。うん。一回こう、うん、落とした感じで。まあ、この曲もすごくいいしね。うん、うん、ダウナーな J って感じでね、いいっすね、うんうん、っていうのがあり、最後 Beautiful Days、うん、うん、これは好きですね、うん、名曲でしたね、うん、まあ、なんだかんだありながらもこう、まあ、やっぱポジティブに終わるというか、うん、うんうん、未来だったり希望だったりっていうのを感じさせるラスト曲という感じですね。そうですね。そうですね。いや、すごいな。バリエーション本当豊かで、うん、バランスいいアルバムって本当そうっすね。いいアルバムだよな、本当に。ね、すごいよね。なんか完成度高いっすね。いや、アルバムとして本当にいいと思う。うん、バランス、曲順、うん、今言ってきたけどね。うん、改めてこう、バーッと見ていくとそうですね。うん。まあ、その、なんか、俺、参加してる人たちみんな多国籍だったりするけど、まあみんななんか同じ気持ちなんだな、みたいな。なんかすごくくすぶってて、うんうんうん、日常的にいろんな鬱憤を抱えてて、うんうん、で、まあなんかなんとかしたいけど、まあそれが結構ね、難しくて、でもなんかどっかで爆発を求めてるみたいな、うんうんうん、っていうのはやっぱみんな共通なんだなみたいなところを、うんまあ、思うし、それがすごく10代の自分に刺さったアルバムだなっていう。はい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 。なるほど。それをやっぱ、音もまあ同じなんですけど、そういう、まあフランツにしてもそうだし、J、ユージーン、全然国籍、バックグラウンド違うけど、なんかそれを表してて、まあ、この話に出てきてたアメリカのなんか日常的なところとかも、うん、まあなんか同じなんだなみたいな、うん、そういう空気感はやっぱ感じられるんで、うん、ああはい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 、そういうのはなんかあるよな、うん、でそこがそのユージーンっていうボーカルが歌うことですごいリアルに響いてるのかなって、リアルに、うん、そうですね、これをその J が歌うとやっぱもう J ってもうこの時点でロックスターだから確かに、うん、確かに確かに、それよりはもっとこう、うん、もっと身近なものというかね、うん、そういう風に感じられるっていうところはあるかなって感じしますね。そうですね、本当そうですね、うん、確かにその身近感でありますね、うんうん、より自分にとってリアルを感じるというか、うん、リアルリアル、身近だからリアルに響くんだよな。そうそう。で、こう、なんか何者でもないユージーンっていうアーティストが歌うことによって、それをより強く感じられるっていう、うん、その J のテイストでありながらも、もっとよりリアルに感じられるっていうのがこのアルバムなのかなって感じしますね。うん、確かに。すごい、うん。そうですね。本当に。そこがなんか J 自身も面白かったんだろうな、っていうか。確かに。俺が求めてたのはこういうリアリティなんだっていうのが。はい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 。リアリティじゃねえかなって感じしますよね。やっぱルナシーってやっぱ大きくなりすぎて、なんかそういうのが、ね、感じづらくなってたのかもしれないみたいな。だしやっぱそういうの表現、逆にできなくなっちゃうっていうところありますよね。うん、うん、そこでの
そっか、ボーカルを託すっていう。ちょうどだからそれがね、タイミングとかもいろいろ重なって、ちょうどそういう巡り合わせになってるっていうのがもうほんとすごい、すごいわけですね。いやー、いいわ、ほんとに。J がね、書いてるメッセージ性も素晴らしいんだよな、この時期に。この時期にして。ハイヤーで、アルバムには入ってないけど、日本語版の歌詞で、さあ飛びなしなよ、いつまで泣いているのとか、新しいストーリーを始めましょう。とか、そういうメッセージがやっぱすごい良かったんですよね、当時。そうですね。確かにね。その辺がね、もう今話してたところですけど、友人が歌うとよりこうリアルに響くっていう、もうまさにそうだなっていう。このアルバムは本当もっと評価されていいアルバムだと思うけどな。いや、本当にそうっすね。そういう意味で言うと、こう、ロックすぎたのかもしれないですね。ああ、そうですね。うん。サウンドがってことですよね。うん。サウンドにしても、ボーカルにしても。確かに。なんていうか、リアルガチの、こう、気合の入ったロックなんで。一般的に売れる音楽ではないっていうのは。確かに。がまた難しいとこですね。難しいとこですよね、それってね。まあ、そうですね。これでなんか売れる感じになっのね、サウンドだと。逆に僕らに響いてない可能性があるわけだから。ま、ね、そうそう。難しい。そこは難しい。うん。ここだけど。でも、そうだよな。でも、スーパーフライとかが、結構評価されてるのであれば、UG ももっとやっぱ評価されるべきみたいな、まあ思ったりするけどな。すごいボーカリストだと思うんだけどな、あのエネルギー。そこはもう間違いないかなと。間違いないですよね。それこそね、ホールのコートニーラブ、バリの、めちゃくちゃパワフルでかっこいいロックボーカリストっていうね。まあ、このラジオを聞いて少しでもね、ちょっと聞いてみっかってなる人が増えるといいですよね。ロック好きな人は結構、まあ来るだろうなと思うんですけどね。マスで売れるかというと、ハードすぎるんだろうな、っていう感じはしますけど。そこら辺の計算がないところが多分俺らには刺さるんだろうし。確かに。なんかもっとこう、売ってやろうとかいう計算はあんま見えないですもんね。そうですね。確かに、なんか。そこがすごいピュアでいいんだけど。抜き出しのロックすぎるっていうのは、一般的なリスナーからすると感じるんじゃないかな。やっぱ。やっぱもっとソフトだったりするじゃないですかね。売れる。ヒットチャートのメインストリームの女性ボーカル。ロックの女性ボーカルって言っても、やっぱあんな、うわっていう感じの、はなかなかない。からね。そこら辺が良くも悪くもっていう感じなのかなとは思いますけど。そうですね。ユージーン、まあ、ここで J プロデュースっていうところで行くと、ザ・ドール7月25日出して、そっからのシングルカットでビューティフルデイズ10月3日に出してる感じなんですけど、まあ、それで J プロデュースは終わりで、ただ友人としてはまだ日本で
その後もやっていて、その後は2002年、次の年、3月27日、シングルフェイク出して、その、まあ、約半年近く経って、デイドリーミン、シングル、9月4日発売して、アルバム、ビウィッチ、9月26発売。っていうのがその後のリリースですね。で、ここはもう J から離れて、ムロヒメシンっていう人のプロデュースになるんですよね。この方も結構ね、その界隈では有名な、あれですけど、もっと、マットカプセルマーケッツの結成メンバーだったりとか、ダイインクライズに参加してたりとか、結構いろいろその界隈の人なんですよね。僕もあんまり実際音をそんなに聞いてるわけじゃないんであれですけど、ただ実際音としては割とそれこそソフトになってるというか、どういうその意向が反映されてそういう色になってるのかっていうのはちょっと詳しくは全然わかってないんですけど、割とああいう、まあ、J の時のなんかサウンドはかなり影を潜め歌物っていうか、割と聞きやすい感じのサウンドにはなっていてっていう感じかな。まあ歌はやっぱすごい当然存在感すごいあるし、個人的にはそれも好きだけど、2枚目のアルバムもまあそんな印象っすね。2枚出した後はもう日本では出してない。日本では出してないですね。ここからもう戻って、そのチェリーフィルターに復帰してるんじゃないですか。まあ、友人好きとしてはその次のね、フェイクとか、デイドリーミン、ビーウィッチアルバム、そのあたりも聞いても、楽しいと思うけど。それはそれで、また違った魅力が。そう。いいと思いますけどね。あとは、まあ、その後のユージーンは正直全然把握してなくて、そのチェリーフィルターっていうバンドでのその後の活動とか、もうほぼ知らないんですけど、ちょっとま、今回そのユージーンやるんでいろいろ最近のユージーンってどうなんだろうみたいなところとか調べてたら、去年の秋ぐらい、11月に、BTS の RM っていう、まあリーダーなんですかね、のソロアルバムの中で、ユージーンがコラボっていうかフィーチャリングで参加してたりするんですよね。一曲。そこのコラボ。それ聞いてみたら、すごいね、なんか良かったんだよね、その曲。曲調的にはどんな、ロック調的には激しくなくてバラードっていうか、割とバラード調なミディアムな感じなんだけど、ユージーンのね、ボーカルがやっぱユージーンで、はもう健在なわけなんですね。やっぱ存在感あるっていうか、なんか特別なものをやっぱ感じるなっていう。まあすごいなんか曲全体が雰囲気あってすごくいい曲だなっていう印象ではあって。なので、なんか全体的にすごいいい、ポジティブな、いい印象だったんだけど、まあ、その中でユージーンの歌声もすごく良かったな。っていうのが去年の11月だから、まあ半年ちょい前ぐらい。
割と最近ですね。割と最近。だから、動いてるわけですね。現役でやってんのかなっていう、うん。それはなんか嬉しかったなって。うん、BTS の人とやってんだ、みたいな。ね、うん、友人。っていうところでしたね。うん。うん、ねまたなんか、日本来てライブとかやんないかな、友人。うん、来たら絶対見に行くけどな。ねうんうん、そういえばこれね、結構ね、記憶がなんかあやふやなんでね、もし違ってたらというか正しい知識を知ってる人がいたら教えてほしいなっていう感じなんですけど、うん、ユージーンがその2001年ファイヤーワイヤーでライブやってた頃の、そのライブやってる時に後ろバンドがいるわけじゃないですか。メンバーが演奏してるギターとかベースとかドラムとか、その時のベースが坂本さんっていう、あの坂本さんザ・クリエイター・オブっていうバンドのベースの坂本さんだったと思うんですけど、そういう記憶があるんですけど、違ってそうでしたっけ？遠藤さんとそういう話をした記憶もなんかあるようなないようなって感じなんですけど。あるようなないようなですよね。ですよね。うん。ですよね。うん。当時なんかそんな話もなんか。した記憶ありますよね。うん。したような。うん。その。言われてみたらそうだなって感じ。ね、だけど。ザ・クリエイター・オブっていうのが、日本のバンドでね、結構マニアックなバンドですけど、うん、すごい僕らも当時好きな、知人からね、教えてもらって、うん、一時期すごいよく聴いてたバンドですけど、日本のトゥールとか言われててね、うん、まあ、めちゃくちゃかっこよくてすごい好きですけど、うん、そのベーシストが友人のサポートのそのベースやって、うんうん、記憶があって、ただなんかそれは全然なんかもう調べられないっていうか、なんかググってもあんまそういう情報出なくて。ああ。まあむしろ当時なんでそういう、そう、うん。むしろどうやって当時その情報を得てたんだっていう。すごい。確かに。感じなんですけど、なんか詳しい人いたらちょっと教えてほしいですね。うん、多分そうだったと思うんだよな。記憶がもうなんかおぼろげすぎて。うん、言うたら僕たちが好きだったそのインディーズのバンドのメンバーが、そう。友人のサポートをやってたかもしれないっていう、あれですよね。そこがつながるっていう。ザ・クリエイター・オブとか、知ってる人いるのかな、これ聞いてる人で。どうでしょうね。まあ、そんな友人ですね。うん。うん。まあ、このアルバムはいいっすよ、やっぱ。うん。いいですね。そうですね。だいぶ語ってきましたけど。だいぶ語ってきましたね。今回友人会ね。J と友人の出会いとか。そういう経緯的なところもありつつ、うん、曲の話もありつつ、女性ボーカリストっていうところも話しましたね。そんなところにまで話が広がっていきましたもんね。いろんな話がありましたと、うん。結構女性ボーカルの話はなんかすごく個人的に面白かったんで、もうちょっと深掘ってなんか話したいなっていう感じもありますね。なんかそういうテーマでやってもいいかもしれないですね。また、そこ深掘ると結構なんかね、深くなっていきますよね。本質が、ある気がしますね。アーティスト論っていうか、こう、うんうん、男性アーティストに対する女性ファンの目線と男性ファンの目線と、女性アーティストに対するストレートっていう、ねうんうん、なるほど若干違うよなっていうところとか、ね、同性異性やっぱどうしてもなんかねやっぱ異性だと
そういう見方をする部分とか。そこっていうのはなんかすげえ本質的な部分なんじゃないかとかあるし、で単純に音としてもやっぱ周波数的にこう、ね、心地よい周波数がみたいな話も、ね、ありますしっていうところで、なかなかいろんな深いテーマになりますよね。そうだと思いますね。ここはちょっとぜひ深掘った、なんか、やってみたいですね。って思いました。女性ボーカルとは、みたいな。そうですね、テーマ的に。テーマ的に。ちょっと面白いかもしれないですね。っていうのは、思いましたね、途中のやつで。ね、みんな、ゆきはエロいから、どうだろう。そういう話をね。エメはそこを感じねえから俺はハマるんだとかなんかね。割となんか面白いとこですよね。そういうこう、深掘っていったらね。そうですね。まあその点でいくと、このユージーンはね、そういう性的なところは感じない女性ボーカルっていう認識ですよね。我々としては。そうそう。まあ本当コートニーラブリーと同系というか、はいはい。まあ、性的な、ジェンダー的なものをあんまり感じないというか。そこはどうでもいいじゃんっていうと感じのロックだよね。そうですね。まあ、そういうのも人によって、まあ、違うかもしれないけど。僕らはまあ、そういうなんか、捉え方を、してると、友人については。面白いと思いますね、その辺の話は。そうですね。まあね、そんな感じで、ユージーン・ザ・ドールはいろんな派生する話もありつつでしたけど、当たってきましたと。まあ、どうしてもその、ルナシー・ジェイっていう文脈で、がメインになってしまうんですけどね。タイミング的にも週末直後っていうところも、あるんで、なんか、J を語る上でも、やっぱここは外せないなっていうところだし。まあ J の流れでいくと、この後にブラッドミュージックっていう、僕らも大好きな名盤が出てくるわけだし。まあそれを語る前にはやっぱ友人にも触れとかなきゃっていうところだったりもしますからね。そうですね。っていう感じですね。はい。すごくこう、ルナシー終幕からこう、ブラッドミュージックにつながる流れとしての一枚としてすごい重要になってしまってる感がありますよね。ですね。だし、まあやっぱ自分を振り返っても、そのルナシー終幕っていうのはすごく大きな、やっぱ出来事だった。ところにこうその寂しさを味わせないようにこういうまあ友人含めファイヤーワイヤーっていうものはかなり大きな存在だったから、まあ、そういうのもちょっといろいろ思い出しましたね今回は。本当そのまあ X 解散の時にヒデが、ウィズスプレッドビーバーでやろうとしてたことをなんか J がファイヤーワイヤーでやろうとしてたんだな。そうですね。その流れですよね。で、そこにジルチもいるのがまたね、いいっていう。そこに、こう、当てはまったのが、まあ、ユージーンというアーティストにとって良かったのか悪かったのか、まあ、わかんないんですけど。このアルバムのきらめきっていうのは、やっぱそこで一つ、すごい、輝いてるアルバムだよなっていう。確かに確かに、ちょっと奇跡的なものを感じますよね。巡り合わせ的なところとか、あのサムデーなんかやっぱ友人が歌ってるからこそみたいなところもあるかもしれないし、ね。はい、じゃあ友人ザドールはそんな感じで終わりまして、はい、次のアルバムを決めていきますか。わー、次の順番が、
秀樹さんですね。お、私ですか。次はどうしますかね。いやー、次ですよね。とですね。ソドム、ソドム秀樹は。ソドム的には。ソドムが選ぶ未来は滅びゆくのか。滅びゆくのか。いやー、じゃあちょっと次ですね。次ちょっとこれどうしようかなと思ったんですけど、うん、言っていいんですかね、このここに、ちょっとねしばらく間も空いたんですけど、ラルクに行ってもいいでしょうか。お、はい。でラルクに行くということはですね、この間ラルクはということはハートをやりましたよね。系列的に言うと、そうするとじゃあ次は、はい、レイとアークっていう2つ同時発売なわけですよ。2枚、どうしようということで、これ2個いっぺんに行っちゃっていいですか。行かないとだよね、タイミング的には。ですよね。じゃあちょっと同時発売でしょ、これ。同時発売だよ。これはちょっと、うん、まあ、これはもう本当どっちか一つやってもしょうがねえしっていうか、ね、うん、2枚組みたいなもんですから、ね、2枚組でもなく同時発売っていう、ね、かなかない。なんかその辺も、うん、確かに。ああ、なんかそういうとこのね、なんでそういうふうなとかね、そうだね、なんかちょっと面白いかもしれない。自分は全然この辺まだ追いついてないんで、なるく、ちょっとね、じゃあちょっとここから勉強しないといけない。聞いてみていただいて、そうっすね。いきますか、じゃあ、ラルクを。まあ、楽しみだね。いいですか。うん。ラルクも、トゥルーハートやってきてね。はい、まあ、その後ってことだから、うん。どうなっていったって感じだし、あとはね、あの、ドキュメンタリーの話もしたけど、はいはいはい。ああいう、まあ、話さない、状態になったのがこれくらい、うん、まあもうちょっと後だったりするのかな、うん、どうなんだろうね、うん、でもなんかその辺の ね、きっかけがなんかあったりするのかとか、いろいろそういう視点でも見れるし、うん、楽しみだね。タクがかなりワクワクしてるように見受けられますけど。そうだね。いや、ちょっと知識欲が、うん、すぐられるね。そうだね。いろんな材料がありそうだな、みたいな。いいね、いいね。私的には、どれだけ長くなっちまうんだというものが、そうですね。その恐ろしさが。不安がもう、どうね、大丈夫かな、みたいな。一緒に走り抜けられるのだろうかって。うん、それもありますね。いや、確かに。ちょっとやり方考えないとですね。やり方を。やり方考えて実現させましょう。まあまあ、頑張りましょう。頑張りましょう。やってみましょう、じゃあ。楽しみです、楽しみです。ぜひぜひ。いや、もう、すごい。まさにラルク・アンシエルの全盛期と言えるぐらいの、すごい曲揃いなので、うん、すごい曲がほぼ2枚組ぐらい揃ってるわけなんで、もう、すごい、うん、すごいですからね、ここは。楽しみだな。覚悟を決めて。楽しみですね。これは、はい。じゃあ次回は、ラルク・アンシエル、アーク、レイ。この同時リリースのやつをやるということで、ちょっとやり方は考えつつ、そこに挑んでいきたいと思います。はい。はい。行きましょう。じゃあそんな感じで次回のラルクもお楽しみにしてもらいつつ、今回はユージーン・ザ・ドール語ってきましたということで、はい、ぜひね、割とハードなロックが好きな方はちょっとご一聴してみてくださいって感じですよね、うん、ですね、うん、はい、はい、じゃあ今回はそんな感じで終わりにしたいと思います。どうも最後まで聞いていただきありがとうございました。
ありがとうございました。ありがとうございました。名盤ラジオ。